はい、まずね、季節の回路をですね、理解してもらう必要がありますね。この3本のね、季節のケーブルですね、どうなってるかということですね。まずこれ左が電源でしてね、で、まあ、下にですね、送りということですね。それから下から、スイッチ E が上がってきましてね、それが上のですね、真ん中の、ケーブルですね、これの電灯 E に入っているということですね。これがまず読まないかんことですな。はい、これが回路 A ですね。右側の下がですね、スイッチ、ローから、右側の上がですね、電灯ローですね。ちょっとまあ見にくいですけどね。ちょっと解説してみて、解析してみてください。はい、これが回路 B ですね。どうでしょうか。これはうまいこと点滅はできると思いますね。はい。そこから先は言いません。はい、これが回路 C ですね。これも点滅できると思うんですけどね、どうでしょう。はい。はい、これが回路 D ですね。これもこれはどうかな、点滅できんかな、どうやろう。ちょっと分かりませんけど、はい、解析してみてください。はい、まとめてみました。実はこれ A が正解なんですね。はい、で B はですね、スイッチ色の黒がですね、スイッチ E のね、まあ、季節のね、スイッチの虹側に接続されていますのでね、いわゆるそのスイッチをオンにして、でさらにスイッチローのですね、オンにしないとですね、電灯ローはつかないということで、スイッチのスイッチになっていることですね。これはちょっと具合悪いです。か C ですけどね、これはね、正常に動作するんですか。しかしね、電源の白側の設置側がね、スイッチローの接続してるでしょ。いわゆるスイッチに設置側が入っているということでね、これはダメですね。それから D ですけどね、これも正常に動作はするんですけどね、電灯炉の設置側の白にですね、非設置側の成分が入っていますんで、これダメですね。で、電灯炉のですね、非設置側の黒が、電源の白に接続されているということで、これもダメと。いうことになりますな。はい、結局ですね、正解は A ということになります。